はい、ゲームコレクターの酒缶です。チャンネル登録よろしくお願いします。ゲームコレクター酒缶のファーストテイク、このファーストテイクは僕が1回だけ久しぶりに遊ぶゲームを挑戦して、ゲームオーバーになったらそこで終わりという、それだけの企画なんですけども、今回遊ぶのがデカ四駆タフザフトラック。はい、まあレース系と大枠でね、レース系と言っていいのかなってところです。ということで、まず操作方法の把握からいきましょうか。まあ十字ボタン上下左右で、レース中は左右でハンドル。A ボタン決定、ハンドブレーキボタン。B ボタン、ブレーキボタン。C ボタン、ニトロパワー。ニトロ仕様か。ニトロパワー仕様。アクセルボタン。まあ C ボタン。C ボタンがアクセルだから、まあ、基本的にアクセルだね。で、Y が使わない。X が視点変更。Z がクラクション。で、マニュアル時には LR でシフトダウンとシフトアップがあると。オートマティック時はリバース、ローギアがあるか。LR ね。だ基本的に C ボタンを押すか B ボタンを押すかかな。基本はね。はい。ということで。まあレース系のゲームなんで特段説明はないんだけど、デモが入るかな。てかロゴ長えな。ロゴだけでどんだけ、ロゴだけで1分ぐらいかかってんじゃねえの今の。一応まあヒューマンが出してるけど、まあ海外のタイトルのローカライズ系ですね。デカ四駆ってさ、なんかもう少しタイトル来れなかったのかな。ちょっとロゴだけ、素材作れなかったのかな、新規に。まあいいや、デモ流れないならもう始めるしかない。スタート。ちょっと待って、これ全部アイコンで判断むずいな。ちょっと待って、これアイコンで判断するのつらいな。ちょっと待ってね。これか。A、これがレース、これでレーススタートだ。だもういいよ、もう選んだ。もうキャラクターわかんない。ということで、ローディング。画面、なんかいちいち文字でけえな。タイトルロゴだけじゃなくて。Hopefully, this little baby will be quick enough to stay with the competition. Watch the hills, they really drag the power out.一応視点変更、これか。おお、これ迫力あるけどわけわかんなくなりそう。あ、これでいいや、こっちでいいや。すいません、もうあとこの段階がこれぐらいがいいな。行くぞ。多分オートマだよね、何も設定してないから。やばいな、最初出だし遅れたせいでなんか追いつけない。やばい、ビリだ。あれ、いやー、すげえうねってる。主観視点的なカメラってレースゲームにおいては、今のレースゲームだとすごいやりやすいんだけど、このぐらいの時期だとね、ちょっとまだわかりにくいんですよね、VGR 的に。お、でもなんかよく、逆走してる。どこ行く。っていうか、どこ走ってるんだ。いや。っていうか、コースがよくわかんないんだよな。あれ、どっちだ、こっちか。あ、なんか落ちたけど、落ちて大丈夫か。あ、やべえ、やば、ひっくり返った。わわわわわ、ちょっとちょっとちょっと
や、やべえやべえやべえ、どっち向いてる、ちょっと酔うな酔うな。でもこれぐらい遅れてもなんかすぐ追いつくような気がする。てか追いついてるよ。あれでも1位からだいぶ離されてねえか、これ。なんか2位以下はなんか団子だけど。あ、やべやべやべ、あ、やべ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 、完全に置いてかれた。てかラップ1だよね、これ一周。ちょっとちょっと、よし2周目てかもう完全にビリだなこれ。いやーこれちょっと、もう少し。じゃあカメラ、あ、これでいくか。じゃあしょうがないどっちだどっちだ、わかんない。やっぱダメだ、方向がわかんない。やべ、追いつけ追いつけ追いつけ。ダメだ、全然ダメだな。まあこのゲームに関して言うとゲームオーバーって概念じゃないんだけど、一発やって酔って終わりって感じだなまあまあいいや。いやー、お、追いつける追いつける、あいつあいつ、あ、追いつけると思ったら追いつけない。でも多分前のやつらはもうどんどん離されてんだろうな。やべえこれ酔ってきたマジで酔ってきたわ。わっ、おお、ちょっとちょっとちょっと、いや違う、 なんだこれ。いや面白いけど車そんな動きしないから。いやーもう追いつけないなこれ。追いつける追いつける、よし抜け、抜けない、なかなか抜くのは、あ、いけいけいけたいけたいけた、よしよし、あー、いや抜かれたいやーこれ大変だな。これ本気でやるとまず操作に慣れるのに時間かかりそうだし、コースが分かりにくいな。だって今のこのコース通りに行くとしたら今左側行ってたもんな絶対。いやーこれきついな。ほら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 、フェイクなんだよな、あの土の色が変わったところがコースに見えてそっちコースじゃねえよみたいないや、レースゲームはね、やっぱ最新の遊ぶのが一番ですよ基本。特に 3D 系は 2D のねやつとか、まあでもとりあえず走って、まあいいや。まあね、いつもとちょっとスタイルが違ってね、このゲームに関しては別に繰り返し挑戦していくようなタイプなんで、ゲームオーバーでも何でもないんだけども、とりあえずね、ちょっとあのレースゲームをなんか試してみたかったからやってみました。まあ、勝てないね。ということで、まあこれで結果6位ということで、あ、でもマジで酔った。はい、スタートで戻りました。
まあまあそんな感じでね、まあゲームオーバーみたいなもんか。はい。まあ他のゲームもちょっとレースゲームもね、たまに混ぜてやっていく、まあ夜の挑戦でもいいんですけどね、やっていこうかと思います。はい。ということで、このチャンネルに応援いただける方はグッドの評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。また僕に こんなゲームやった方がいいよ、こんな企画やった方がいいよとか質問がある方はコメントください。あと動画の拡散、 SNS での動画の拡散をよろしくお願いします。以上、酒缶でした。